皆さんいかがお過ごしでしょうか。文系アカリストのハテナです。はい、ということでですね、皆さん緊急事態です。はい、ですね、私アクアリウム始めて、もう3年いや4年ぐらいに経過します。で、初めてですね、会社から出張命令が出ました。いやー、秘宝やでこれもう圧倒的秘宝ですよね。いやちょっとね、もうついに来てしまったかっていうね感じなんですけど、いやもうこのアクアリウムやっててね、出張命令は死刑宣告と同義ですからねいやもう本当にね、もうどないしましょう。ついにね、私この出張来てしまいました。しかもね、2週間です。やばない。はい、私の仕事ね、基本転勤っていうのもなくて、で、出張もね、そんなに、あったとしても1日2日とか、それぐらいのもんがね、多いんですけど、いや、2週間はやばいでしょう。はい、いやもうね、仕事なんで、もう行くしかないですよ。もう命令ですからね、上司からの命令ですから、いや、もうそれはね、さすがに断ることはできないの。仕事辞めなあかんのでね、そうなると。はい、ということで、いやもう今回は2週間私家を空けるということになりまして、いや果たして私が育てている植物とかアクアリウム、そうですよね、お魚さんたちが特に心配なんですが、いやどうやってこの2週間を乗り切っていくのかっていうところをね、今回お見せしたいと思います。はい、で現状私ね、稼働している水槽が9台、そして植物がアガベで100株以上あると思います。でそれ以外にもいろんな植物ありまして、ビカクシダなんかも、はい、持ってるんですよね。この辺のね、いろんな植物、この辺りもどうしたらいいかっていうことで、とりあえずまずは水槽です。一旦まずは水替え作業をしておきます。2週間っていう風に考えると正直そんなにね、水替え自体は問題じゃないとは思いますが、一旦ね2週間水替えできませんので、はい、ここで、ある程度水量の水替えをしておこうかなと思います。いやもうこのアクアリウムのね趣味、何が問題かっていうと、やっぱりこの家を開けることができない、もうこれがね最大のデメリットですよね。気軽にやっぱり旅行とかも行けないでしょう。皆さんどうされてますか？特に海外とかね、海外旅行とかも私全然行ってないので、いやーなかなかねこの辺が行けない、最近ね、海外も高いらしいので、行く気も起きないですけど、国内でも例えば沖縄とか北海道とかね、そういう遠いところに、何泊もするっていうのがなかなかね、この趣味皆さん難しいでしょう。はい、そういうところもこのアクアリウムのね、なかなか、最近なんか流行ってないみたいなね、一時期ね、かなり私始めた時期っていうのがアクアリウムの、コロナがね、全盛期、全盛期っていうかちょっと表現おかしいな、コロナが出だした頃で、はい、その辺からね私も始めたんですけど、やっぱり巣ごもり需要っていうところで家でできる守備っていうのがね、かなり流行りだして、そこでアクアリウムも一気にガーンと人気になっていったっていう経緯があったと思うんですが、最近やっぱりね、結構やめられる方もいらっしゃるっていうことで、なんとなくね、落ち着いてきたというか、はい、下火になったっていうよりは、落ち着いてきたのかなっていうふうに思ってます。そんな中で続けてらっしゃる皆さんは本当にねアクアリストとして、誇っていただいて構わないと、なんで上からやねんっていう感じなんですが、いや本当にそう思いますよ。はいで、なかなかねやっぱりこの旅行行けないとか、この辺がねやっぱりアクアリウムの最大のデメリットというか、問題点ですよね。はい、ですので今回は、そんなね皆さんにとって、結構参考にもしかしたらなるかもしれないと、思いながら、皆さんもこれを機にね、私の動画参考にしていただいて、なんか旅行とかに気兼ねなく行けるっていうような、そういう動画になったらいいなと、思って作っております。はい、ということで、水替えをやっております。今9台稼働しておりますので、はい、9台分で水替え、時間かかります。だいたい私いつもそうですね、3分の1弱ぐらいの水替えでやっておりまして、こんな風にカニ水槽とかもねあったりします。カニ水槽はねもうめちゃくちゃいっぱい水いつも変えてるんですけど、はい、なかなかやっぱり時間かかりますよね。だいたい1時間ぐらい、はい、私の場合は水替えで時間を使っています。
はい、でお次なんですが、これね、ビカクシダなんですが、これをですね、やっぱりね、乾燥してしまうということで、外に置きました。はい、これベランダなんですが、一応ね、ギリギリ雨がかかるところなんですよね。この夏場の暑さっていうのも心配なんですが、とりあえずね、やっぱり水分ないともう絶対ダメなので、もうこれはもう致し方がないということで、ビカクシダは外に置きました。はい、で、餌ですよね。これが最大のポイントということで、私、だいぶ以前に買っておりました。それがこちら、自動給餌器になります。はい、いやもう、やっこれが必要ですよね。もう必須ですよね。はい、ということで今回は自動給餌器を買って餌をね、与えていこうと思います。これ Amazon で買ったやつで、もう全然値段も覚えてません。こんな風にね、多分これで調整をして、餌を出すということです。こんな風に回っていくんですよね。とりあえずね、一応出てるんで、これでよしとしましょう。で、もう一工夫加えておきます。それがこのラップでですね、水槽の上部を覆うことです。はい、こうすることで、水のね、蒸発っていうのが若干防げるので、やっぱりね、2週間空けるとかなり水抜けてしまいます。はい、それを防ぐためにラップをしておきました。で、あとは室内にあるビザールプランツたちにも水をあげておきます。いや、これもね、正直2週間あげないってなると、結構ね、水切れ、っていうのが怖いと言いますか、多分、もう私の予想ですが、結構カラカラなね、状態になってしまう株が出てくるんじゃないかなと思ってます。はい、もうそれはね、ちょっと致し方がないので、ギリギリ2週間ぐらいならね、おそらく死んでしまうっていうことは、ないかなと。はい、ちょっと状態はだいぶ悪くなる可能性はあるんですが、なんとかね、2週間ぐらいだったら持つんじゃないかなとは予想はしています。一番心配なのがこの小株たちですね。はい、これはですね、実は未生で、育てていっているものなんですが、1年経ってもね、全然でっかくならないんですよ。ちょっと私、育成結構下手なんでしょうで、はい、もうこの辺の小株たちっていうのは、やっぱりかなり水切れが怖いものになってきますので、この辺りはですね、正直どうなるかっていうのが未知数です。はい、これもね、2週間あげることができないので、割とたっぷりめに一旦与えてるんですが、多分あんまり、ここでたっぷりあげてもね、正直変わらないかなっていうふうには思います。はい、この小株たちが果たして2週間後どうなっているのかっていうのも、これはね、かなり心配です。はい、ということで全ての準備が整いましたということで2週間の出張が終わりまして様子を見ていきましょう。2週間ぶりの私の部屋です。ちょっとね、めちゃくちゃドキドキします。さあ、果たして2週間ぶりの植物や生態の様子はどうでしょうか。やっぱラップしてないのはね、かなり水減ってますね。はい、これ先日立ち上げたアクアテラリウム水槽もかなり水が3分の1ぐらい減ってますよね。で、ちょっとぐるっと見回すと、はい、これが90センチ水槽。パッと見はね、あんまりちょっと違いがわからない。ちゃんとね、レッドデビルエンゼルフィッシュ、いけてますね。あとは、このガラルファさん、ドクターフィッシュさんですよね。もうちゃんと生きてくれてます。で、よく見ると、青緑とかめちゃくちゃ出てますね。これ2週間でこんなに出る？いや、私ね、青緑これ出てたんですけど、ちょっとね、青緑の量が多いっていうのが気になってます。はい、お次はこちら。実はですね、これ、オートフィーダー使ってたのは90センチ水槽のみです。はい、実はですね、なんと私の妻と子供が餌をあげてくれておりました。自動給餌器をね、水槽分揃えてもよかったんですけど、正直ね、やっぱり人が毎日与える方が確実じゃないですか。いや、ちょっとね、あと実験的に、うまくいくのかどうかっていうの分からなかったので、一応ね、給餌器を置いてないところは、妻と子供に頼んでおりました。はい、毎日ね、私電話で確認してたんですよ。絶対忘れるんで、習慣ない人ってやっぱり餌忘れるでしょ。はい、なので毎日確認して、ちゃんと餌あげてやっていう風には言ってて、言ってたんですけど、多分ね、何回か忘れてたと思います。多分ね、私の予想ですけど、はい、多分忘れてました。
いや、たまにね、お魚の様子どうってね、聞いたんですよ。そしたらね、知らん、興味ないもんって言ってたんで、多分ね、ちゃんと餌あげてなかったと思います。はい。ただ、餌あげてくれてた時もあったんで、ちゃんとね、お土産はたくさん買いました。これ大事ですからね。はい。ということで、次、植物です。はい。植物どんな感じかっていうことなんですが、見た感じ、やっぱりね、大きな問題はこの辺はなさそうですね。はい。多分大丈夫そうな感じはします。やっぱりね、水分足りてないのか、結構こう、しぼんでる部分とかも、ね、見たらあるんですけど、なんか大きくね、もう、壊滅的にこう枯れてるっていうのはあんまりないかなと、はい、この辺のね株は大丈夫そうかなと思います。はい。と思ったらこれですね、これ皆さん見てください、これ、パキポディウムサウンデルシ、めちゃくちゃベコベコ。やっぱこれ結構ね、水吸うんですよ、この品種。これはね、さすがにめっちゃベコベコなってました。で、これでもね、皆さん大丈夫です。実はこの日水あげたら、次の日には、もうパンパンに膨れ上がってたんで、やっぱりね、パキポディウムサウンデルシ、かなり強いですね。で、ブーファン、これビスティチャーなんですけど、なんかね、ほったらかしにしてたら、結構葉っぱ生えてきました。なんで、これ新たな発見ですよね。意外と辛めの管理の方がいいっていうことですかね。はい。で、下の段に行って、パキポディウム、これグラキリスの発根管理中の株になります。こんな風にね、水苔で発根管理をやってるんですが、当然、カラッカラになってました。はい。いや、ちょっとこれがね、発根にどう影響するかっていうのはわからないんですが、ちなみに発根はまだしておりません。はい。下の段、ざっと見ると、もうこの辺のね、やっぱりアガベは強いので、これ全然問題なかったです。光もね、別に私、原稿とかしてなくて、普通に光当ててたので、はい、やっぱアガベは大丈夫ですね。で、これね、水上管理していたニューラージパールグラス、カピカピに乾いてました。これは無理ですよね。ちょっとこれね、ラップするの忘れてました。はい、もうこれはダメでした。で、お次はまたさらにアガベたち、別の棚ですね。はい、この辺どうなってるのかっていうことなんですが、やっぱりかなりね、水が足りてない状態だなっていうのはこれ見たら分かります。はい。特に下場とかがしわしわになっている部分っていうのがあるので、これはですね、さすがに水不足かなっていうのは見たら分かりますよね。はい。ただですね、それが大きなダメージになってるかっていうと意外と大丈夫そうな感じがします。はい。下の段に行きます。やっぱり中株以上のサイズの株っていうのはやっぱり体力あるので、もうこの辺はねあんまり問題なさそうですね。はいはい、この辺はおそらく大丈夫です。やっぱりでもね気になっていたハオルチア、やっぱりこれはちょっとダメージきてますね。これね結構復活しだしてたハオルチアになるんですが、結構これねダメージ入ってました。多分ねこれ光がまず強すぎるっていうのとで水不足も当然あるし、温度もね若干ここの部屋高めなんですよね。常に30度ぐらいで設定してるんで、ハオルチアの育成環境としてはもともと良くなかったので、そこにね水不足が入るとさらにこれちょっときついですね。なんとかここから復活させたいっていう感じです。で小株ですね、心配していた小株、やっぱりねちょっと一部枯れが見えますね。ちょっと茶色くなっている部分っていうのがあるので、もうこの辺はおそらくもうダメかなと。厳しいですね。やっぱり小株結構きついですね。ダメージだいぶ入ってます。この辺のね、オテロイの未章なんかは割と最初からこんな風に赤いので、あんまりね、これアデニウムの葉っぱ結構茶色くなってますね。はい、本体はちゃんと生きてるんで多分大丈夫だと思います。これエボリスピナの未章、これはね、結構ピンピンしてます。やっぱりねエボリスピナは割と乾燥に強いタイプかなと思っていますので、この辺は大丈夫でした。さあビカクシダどうなっているかと言いますと、外に出してたやつ、これねちょっと皆さんこれ見て状態分かりますか？ですね、かなりこれ葉っぱやられてますね。これね妻に聞いたんですけど、ほとんど雨降ってないって言ってました。リドレーの葉っぱもだいぶこれやばいっすね。はい。でこれね一応ね水ちゃんとあげたら次の日とかには割とね戻ってました。だから多分で大丈夫なんちゃうかなと思います。はい。ということで、2週間ぶりのね水やり、珍奇植物系はね、大体なんとかね、なりました。はい。枯れるっていうのは、やっぱ小株が、数株
私が確認したら、2株ぐらいで、小さな小株っていうのがちょっとダメになってるやつはあったんですが、それ以外は多分大丈夫です。2週間経っても、水あげなくても全然いけたということが一応これでね分かったかなと思います。で、アクアリウムの方なんですが、これねちょっと後日1個気づいたことがあるんです。90センチ水槽以外は全然大丈夫でした。ちゃんとね、嫁と子供が餌与えてくれてたっていうことで多分ね大丈夫でした。で、90センチ水槽で気づいたことが、エビがねほぼいなくなってました。で、これね、試しに自動給餌器のね、餌の出方見たんですよ。で、そしたら、ほぼね、出てなかったんですよ。いや、やばない。これ、ね、2週間ね、ほとんど多分ね、餌出てなかったんですよ。で、なんで魚生きてんねんって皆さん思ったでしょ。多分ね、エビ食べてたんですよ。いや、多分もうそれしか考えられへん。で、ヤマトヌマエビこれ50匹ぐらい入れてたんで、ほとんどね、いなくなってたんですよ。だから多分ね、こう、餌がなかなか出てこない状況の中で、餌なかったんでね、多分ヤマトヌマエビさんを攻撃して、いや、餌代わりにしとったんちゃうかなっていうのが私の予想です。いや、もうちょっとわかんないんですけどね、2週間も見てないんで、いや、ただね、給餌器がこれ、メモリ1つ分で、開けるような設定にしてたんですけど、多分ね、湿気でね、詰まってたんですよ。いや、これ、ちょっと盲点でしたね。いやー、試しに回したときは1メモリでいけてたんですけど、やっぱり湿気でね、いや、多分あかんかったんちゃうかなと、いやー、嫁信じた方が良かったっていうね。いやだからこれね、自動給餌器やってたから、これ餌あげんで、ここだけ餌あげんでええよって言ってたんですよ。いやちょっとこれはね、失敗しました。これは皆さんね、本当に気をつけてください。自動給餌器で、いや、ちょっと使い方間違えたりとか、うまくこういかんこともあるんで、いやこれはね、ちょっと今回私失敗でした。ということで今回は2週間の出張命令で家を開けたらこうなったということで、ちょっとで皆さんこれ今回失敗しました。いや、自動給餌器を信じたばっかりにっていうことで、やっぱりね、いや長年連れ添ってやっぱり嫁をね信じるべきでしたね。これも教訓になったと思います。ということで、植物は2週間経っても、小株がやっぱりね多少ダメージいってあかんくなってるやつってのあったんですが、ほぼほぼ大丈夫でした。で、アクアリウムの方も、餌問題さえなんとかなったら多分大丈夫っていうところで、ちょっと自動給餌器でこれ使われる皆さんぜひ気をつけていただいて、皆さんは失敗されないように気をつけてください。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。ぜひこの動画が良ければ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではまた。